メープルだな。ちょっと蜂蜜のさ具合みたいよね。どんなほらいっぱいあるよ。お楽しみ系。いろんな蜂蜜があるよ。これ大好き、これ大好き。超可愛いよ。絶対美味しいじゃん。あー美味しそう。あれこれ元に戻っちゃう？磯丸それを気持ちいいね。あ、鳥あるよ。たくさん。竹は来るしない。知るの？あ、そうしよう。まずね。あ、そうだね。じゃああれでしてあれ。出てんの？ここちょっと超気持ちいい。右手。さあ、あれ？左じゃなかった。間違えた。気持ちいい。でもう一回左を。左を気を向いて朝の感じでよし。すごいね。誰この柱は誰だ。最近の
本当だ。ナウとすごい。3周年。あら、かわいい。七五三もしかして時期だよね。何が出るかな。盛り上がってる。すごい盛り上がってるよ。画面がうるさい。画面がうるさい。神社のやつね。ああ、なになんだろう。可愛い可愛い。いい色いい色。大開運じゃない。幸せ。口だけど。色もさ素敵じゃない。色素敵。つけやすい色。いい色。可愛い。ミサンガみたいな感じなんだね。平凡なことを静かに続けて運を天に任せておく雰囲気です。派手さがなく自由でね。それでいいんですよ。それでいいの。これはすごい。獅子神様？獅子神ね。隣のとこ頑張ってすごい。うわー、すごい。これ今まで見た中で一番大きいご神木。うわー、入んないよ。なんか近すぎてちょっとよくわかんない。何撮ってるか分かんなくなっちゃう。すごい。うわー、入る？あ、逆光逆。うわー、すごい。すごい。2100年か。2100年。西暦の前ってことは。なんでこのいい匂い。ねえ。ノベンバー。ここマレーシアかもしれない。
ちゃんが待ってる。と思うじゃん。エビカツの匂い。うん、する。足湯だ。これ暑すぎて大丈夫？これ。すごくない？源泉？源泉って書いてあったよね。あ、熱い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 。ご見学って入れないのかな？いや、いいけど気をつけてね。知らんよ。すごい熱いよ。この上気をつけて、それ気をつけてね。カメラ大丈夫だけど湿気がすごい。うん。あ、サウナだね、サウナ。サウナだ。